S 君が私に次のような話をして聞かした。そういうわけで、私の友人はその男の後からついていったそうです。しかも、その男というのが友人の知人なんです。常識で考えるとちょっと妙な話ですが、若々しい情熱に駆られている頃には、知人の死をただじっと見送るようなこともあるらしいです。その気持ちを想像できないこともありませんね。まあ、自殺の傍観的共犯者とでも言えるわけです。で、私の友人は、藪の後ろに隠れて、その男の動作を見守っていたそうです。もちろん向こうはそれを知りません。畑の間をスタスタと歩いていって、鉄道の線路に着くと、そこにかがんで、頭を両手で抱えて、長い間じっとしていたそうです。それから遠くに汽車の姿が見えると、いきなりレールの上に長く寝てしまいました。汽車は次第に近づいてくる。男は身動きもしません。もう意識を失っているかのようです。ところが、汽車がとうとう一二丁先に迫ってくると、男は不意にはっと飛び起きて線路から飛びのいてしまいました。そして自分の前を通り過ぎた汽車を棒のようになって見送っているのです。藪の陰から様子を伺ってた友人はほっと安心するとともに、なんだか妙に滑稽な気持ちがしたそうです。青春の頃の感情にはどこまでも真剣さと遊戯心とが絡み合っているものと見えますね。今にその男がどういう顔つきをして戻ってくるかと友達は心待ちにしていたそうです。ところが男はじっと線路の傍らに棒立ちになったきり、身動き一つしません。そのうちにだいぶしばらくしてだったでしょうが、幸か不幸か反対の方からまた汽車がやってきました。すると男はふらふらとまるで無遊描写ででもあるように線路の上に登っていって、またレールを枕に寝てしまいました。死神と疲れてると言うんでしょうね。それを見た友人は驚いて、前の時と後の時となぜそう気持ちが違ったか自分でもわからないと言っていましたが、大声を立てたそうです。それからにわかに走り出したそうです。しかし線路まではかなりの距離があります。男は死んだようになって寝ています。汽車は猶予なく近づいてきます。友人はついに到底間に合わないことを見て取りました。それと同時に体がすくんでしまって声も出なかったそうです。自分自身が死の淵に臨んででもいるように、呆然とそこに釘付けにされてしまったそうです。見ると、男はやはりレールに寝ているし、汽車は一刻の猶予もなく走ってくるのです。そのうちに汽車が一丁ばかり先に迫ると、男はまたパッと飛び起きました。よく誰でも言いますね。鉄道自殺はその間際に飛び込まなくてはいけないもので、前から線路に寝てなぞいられるものでないと。その男もやはり寝ていられなかったのでしょう。友人は男が飛び起きたのを見て、ほっと安心したそうです。ところがどうでしょう。その男は線路から飛び抜きもしないで、線路の上に一つ飛び上がったかと思うと、そのまま進行してくる汽車をめがけて力いっぱいに走り出したのです。汽車はもう間近に迫っています。こちらからも走っていくのです。声を立てる間もありません。見ていた友人は目をつぶってしまいました。目を開くと、汽車は止まっていて、大勢の人が車窓から首を出しているし、2、3人の車掌が線路に沿って歩いています。友人は後になっても、汽笛一つ聞こえなかったのが不思議だと言っていました。そして、汽車に向かって突進していった男の姿が、いつまでも目の底に刻みつけられているような気がすると言っていました。私は右の話をそばに腰掛けているゆうくんにまた話していた。私たちの汽車はちょうど隧道を出たばかりのところだった。呆然たる響きが隧道とともに後方に遠ざかっていって、窓ガラスにこびりついていたすす煙が拭うように吹き払われていった。車室内の空気は少し濁っていた。2、3の窓が開けられた。涼しい空気が流れ込んできた。細かな雨があららに落ちていた。車窓から覗くと黄色くなりかけた稲田。稲田の中の一条の小川。小川の包みの干木の茂み。その向こうの小さな山。それらの上に
薄く曇った午後3時過ぎの空が低く垂れていた。汽車を早く止めたらよかったんだろうがね。と私は話の終わりに言い添えた。少なくとも機関手には遠くからその男の姿が見えたはずだろうじゃないか。そうはいかないだろう。とゆうくんは言った。飛び込む者がいると前から分かっていても、汽車は急に止めることはないものだよ。なぜって、もし急に止めたら、乗客のうちに幾人も怪我人ができるし、場合によっては死人ができるかもしれないからね。一人を見殺しにして大勢を助けるというやり方だよ。しかし、衝突や脱線の場合には仕方がない。だから、隅に乗ってるのは危険だよ。ことに前方の隅は危険だよ。ゆうくんの説によれば、前方の隅に腰掛けていると、汽車が急に止まった場合には、物理でいう慣性の法則に従って前方へ体が激しく飲めるので、腰板なんかに頭をひどくぶっつけるそうである。で、臆病なというよりは、むしろ臆病癖のあるゆうくんは決して前方の隅へ腰を下ろさないのであった。ところが私は隅が一番好きであった。それで始発駅から乗った私たちは車室の後方に腰を下ろし、私は隅に、ゆうくんは私の横に座っていた。車室は混んでいなかった。私たちと反対の側には4、5人の海軍士官がいた。その向こうの方に子供を連れた若い夫婦がいた。私たちの側の向こうに土木請負しか御用商人かと思われる3人の男がいた。汽車は始発駅から4里足らずを走ったばかりのところであったが、晩夏の曇り日の午後のこととて、皆黙り込んでうとうとしているらしかった。私たちも口をつぐんでしまった。汽車に向かって突進していった男のこと、衝突や脱線の場合のこと、物理でいう慣性の法則のこと、そんなものが意識の奥にぼんやりかすんでゆき、車輪の響きと車体の動揺とに軽く揺られて、遠い夢心地をこしらえていった。取り留めもない遥かな想念、窓の外を飛びすぎるキレキレの景色、体に伝わる響きと動揺、しかも安らかな静寂。ぽつりぽつりと小さな雨足が窓ガラスに長く後を引いていた。汽笛が鳴ったようだった。それも空耳だったかもしれない。すべてが妙に落ち着き払っていた。変だなと頭の遠い奥で考えていると、汽車は速力を緩めていた。やがてごとりと一つ反動をなして止まった。乗客らはふと我に返ったように互いに顔を見合わした。停車場でも何でもない野の中である。そういうふうに途中で汽車が止まることは時々あるのだったが、しかしなんとなく不安げな感じが車室の中に伝わってきた。土木請負師たちが窓から首を突き出して覗いた。私も窓を開けて外を覗いた。一二粒の雨にひやりと頬を打たれた。見ると次の三等車のなどには乗客の顔がずらりと並んでいた。でもまだ何のことだかわからなかった。そのうちに機関車に近いところから車掌とカフトが二人降りてきた。列車の元を覗き込みながらだんだん私たちの方へやってきた。歴史人という無音の声がどこからとなく皆の耳に伝わってきた。車掌とカフトは私が覗き出している窓のすぐ下で立ち止まった。二人で何かささやき交わした。私には聞こえなかった。するとカフはいきなり列車の下にかがみ込んで両手を差し伸ばしたかと思うと、ずるずると大きなものを引っ張り出した。白足袋を履いた小さな足、それから真っ白な2本のすね、真っ白なもも、それから黒っぽい着物のヨレヨレにまといついた臀部、それから腰部でぶつりと切れていた四五寸ばかりニュッと突き出た背骨を中心に、真っ赤な腰巻きが渦のようにねじられてどす黒い血にそんでいた。カフはそれを無造作に線路の横の草地に放り出した。ねじ切られた腰部の切り口を背骨に絡みついている真っ赤な腰巻きと血肉との切り口をこちらに向けて、
真っ白な完全な丸っこい両足がももから下は露出したままだらりと草地の上に横たわった。腰から上がないだけに、真っ白なだけに、完全なだけに、一層不気味な両足だった。私は窓から身を引いた。向こう側の窓から海軍士官が外を見ていた。私はふらふらとほとんど何の気もなく歩いていって、その窓から覗き出した。12、3軒ばかり後ろの方に真っ黒なものが転がっていた。髪を乱した女の頭だった。かぼちゃのようにごろりと放り出されていた。他には何も見えなかった。私はまた自分の窓に戻ってきた。すると車掌とカフトは機関車の方へ戻っていって車室へ上がってしまった。汽笛が一つ鳴った。汽車は進行しだした。腰から下の死体は線路の傍らに放り出されたままだった。目をそらすと向こうの小川の包みに6、7人の農夫が佇んでこちらを眺めていた。雨は止んでいた。かすかな風が稲田の面を吹いていた。私は窓を閉めて席に着いた。皆黙っていた。向こうの年若な母親が子供を膝の上に抱き上げて、その上から追っかぶさるようにしてかがみ込んでいた。私の頭にはしつこく真っ白な2本の足と髪をかぶった頭とがついて回った。頭と腰との間の胴体はどうなったろうなどと考え始めた。サンドイッチはよしだ、とゆうくんが突然言った。私たちは2つ3つ後の停車場でサンドイッチを食うことにしていた。あの傷口を見てサンドイッチを思い出した。私たちは苦笑した。死体の印象と食欲とは反比例するものだった。いな、それどころではなかった。もっと強いものが頭でも傷口でもなく、真面目な完全な2本の足が人間の肉体そのものを不気味にかんぜしめた。間もなく次の停車場へ着いた。車掌が駅長に何か言ってるのが見えた。駅長はうなずいていた。汽車はいつもの通りすぐに進行しだした。